はい、こんにちは。それはいいんです。行きましょう。スクストゥーというわけで、スクールガールストライカーというの実況をしていきたいと思います。というわけで、今日は6月8日ですね。人気投票とか、スクロックとかが、6月9日までだったはずなので、そろそろね、追い込み時期に入っているんじゃないでしょうか。ということで、その辺をちょっとやっていきますか。ちなみにランキング見ましょうか。いやー、すごい。あ、ツバメちゃん強い。あー、結構差できてるー。せめて上位3名までに入りたいかな、さとかちゃん。頑張ろう。私、言うほど応援できてないけど。はい、ちょっと見ようか。もうちょっと下も見てるね。うん。小春ちゃん、強いね。なんだかんだで、ね。まあでも、大体、あれかな。流れは、あるかもしれない。大体の流れはね。総投票数が1,906,5785票。すごいですね。活気があっていいと思います。で、アベレージランキングは、いつみさんが最強だと。なんか、あからさんが一時すごかったんだけどね。いや、これは結構覆る可能性はあるよね。全然あると思うんで。まあ、どうなっていくのかというところですよね。てか、そうなると、みんなあれだよね。そっか。さとかちゃんトップ10入ってないじゃないですか。私もそうなんですけど、私まだ200票上げてないんだもんね。アベレージがどんぐらいやっぱ上げてるかだよね。私がまだ182票とかで、これでまあ、上げて、さとかちゃんに上げて、ね、こんな感じでしょ。ナイスエリクサ。って考えるとだね。で、私はね、一応220? まあ最近あんま SR 収束回路、使ってませんけど、まあ、もしかしていずれリライトじゃねえや、グレードアップ。来るかもしれないんで、その辺見とこうかな。ちょっとね、もう最近ちょっと覚悟しやがるだけランマのやつ上げてたんですけど、結構アシストでも装備しないことも増えてきたんで、一旦ね、収束 SR の収束はやめて取っとこうかなと思って。まあでも一応そんな感じですかね。最低限って感じになっちゃいますけど、いやね、結構一応バックもあるんですけど、スゴロクとかやってるせいかな、探索エリクサーがめちゃめちゃ減ってきてるんで、これちょっとやばい、ゆうゆうしき問題だと思い、ちょっと手を止めてますね。で、あとね、そう、今日やりたかったのが実はあれですね、本当はちょっと、あれなんですけど、ストーリーの9章もね、近いうちに出すんですけど、若干ね、撮るタイミングが悪くて、多分またカットに入りそうなんで、ちょっとね、ゆっくり撮れるときに第9章とか撮りたいかなと思います。で、グレードアップはしました。しましたね。というわけで、エクレアミニゲンド使いは今なんと10個も溜まってます。ちょっとね、拡張、パトリ拡張で、割とサドカちゃんとかのやつも伸ばせるようになったんで、若干キープをしておりましたが、ここは、これですね。まあ、これも言っちゃいいんだけどね。懸命とかが。ただ、今、ユキエちゃん優先ということで、純真と無垢。純真無垢を5ぐらい上げちまおうかなと。とりあえず、5個キープしとけば、いやでも多分そんなにもういらないかな。もっとガンガンいっちゃう?結構上がるんちゃうかなっていう。まあでも5個ぐらいキープしとこうかとりあえず。優先的に。かなりこれで強くなるんじゃないかなと思うんですよね。とりあえず一回5にしますか。これ今いくつ ?117603、149175。覚えられない。そこは編集でなんとかしとく?あ、でもここで出るよね。よく考えたらいくつ上がるか。そうでした。そもそもいくつ上がるか出るっていうね。で、これにさらに乗っかるわけですよね。今が普通の数値で、メモ化の解放力っていうか、乗るんでね。ああ、結構上がったね。さっき67万くらいだった気がするんだよね。いや、シンプルに1、2万上がったって感じですよ。減突するだけで。なかなかの強さですよね。なんなら、ちょっともうちょっといっちゃう?一応ね、さどかちゃん、一回アリウス86にしてて、ファイアフライ86にしてて、今、一応、真相のやつが1個あるんですけど、あれが足りないんですよね、もうね、あれが。なんだっけ。あれが足りないんで、もうちょっと行っちゃおっかな。行くとこまで行っちゃおっかな。これだ、コンダクターリキッドが意外と足りないもんで。この真相は今ちょっと使いづらいので、やるなら、さとかちゃんもう激推しなんで、私はね、真相、幻想とかを、まあ、てか、リミット解除もさとかちゃんにしかするつもりないです。アップデートはちょっとね、悩ましいとこなんですけど、あんままだね、触れてないというか、触れられないんで、なんか、ステージ15とかで、なんかね、手に入るらしいんですよ。2個ありゃよくない？ 2 個。あと3回いっちゃおう。あと3回。ちょっと、これどこまで伸ばせるかね、ちょっとね。
でもそっか、メモ化的にはこれが一番強いのか。まあね、さすがだよねって感じだね。で、これを、まあちょっとあとじゃあ、あと3回限定しよう。まあまだ手に入るしね、エクレアメニテンドスカイルはね。うん。で、ドーン、ステートドーン。はい。これで70万とかいっちゃう？ゆきえちゃん。いきましたね。うん。さとかちゃんに迫る勢いですね。いいですね。このライン、来ました。70万のライン。2人、70万、アタック70万超えのメンバーが2人いるってのでかいんじゃないかな。うん。あと、ニホちゃんも頑張って伸ばしつつ、ツバメちゃんだね。まず、この4人はほぼ固まってるんで、この5枠目だよね。5枠目がちょっと育成悩んでて、だからちょっとね、今、パトリ拡張もこの4人を重点的にやってますね。とりあえず。うん。薄く広くっていうよりは、やっぱりちょっとやっぱ主力を伸ばしたいんですよね、私は。うん。パトリ拡張じゃないよ。パトリ拡張というか、境界プラトーンも大事っちゃ大事ですけど、とりあえずね、まずは。うん。まずはね。はい。とりあえず主力メンバー、ストライカーたちを強化していこうかなと思っております。で、あれだ、あれもやりに来ました。UR10% じゃなくて UR 確定ガチャをランダムで引きます。これも今日までじゃなかったっけ？そうだね。今日までってか明日までですね。行きましょう。ランダムで行きます。ランダムで。行くぜ！何が出るかな？あ、演出弱い。あ、薄赤さん、もしなちゃん、あ、こんな弱いのに？わお。UR が出ました。やったぜー。あ、ティッカちゃん。これは嬉しいな。これティッカちゃんがちょっと、結構強くなるね。うん、でかい。これでかいよ。これでかいっすね。これティッカちゃん結構、うん、これ結構強い。結構強くなった。結構。これ逆転したんじゃない？そうだね。逆転したから付け替えた方が多分強いんじゃないだろうね。こういう時は。こうなりの、こうなるんだね。うん、あ、強くなりましたね。36万になりましたね。うん、悪くない。これで今、4枠目がティッカちゃん、あ、4枠目、5枠目がティッカちゃん濃厚になってきましたね。ちょっとマリさんと歯を争ってるところなんですけど。まあ、わかんないですけどね。本当リンクメモが手に入れた瞬間に、ツバメちゃんみたいに化けることも多々あるんで。まあ、どうなっていくか。あとは、ガチャとスゴロク回して、この動画は終わりたいと思います。とりあえず UR、10%、あ、これは定評あるよね。なんだかんだ 10% 結構引いてるから。ああ、真っ白3もしました。まあ、さっき考えたら、ゼロではない。ゼロじゃない。はい、そんな感じか。あ、なんかノーマルガチャめっちゃ溜まってんね。ノーマルガチャってさ、あ、でもエリクサーが出ないんだっけ。まあ、レアガチャ券とか出るよね。あと SR 以上確定ガチャ。あ、レアガチャ券めちゃくちゃ出てる。すごいすごい。やっぱレアガチャ券神ですからね。うん。レアガチャ券ってすごいよね。うん。あ、SR 以上確定ガチャ出ましたね。一旦片付けちゃおうか。まあ、これね、取っといて、後々もしかしたらね、何か、ね、まあ、追加要素が増えるかもしれないから、まあ、変に回さないで取っとくっていうのも多分あってもいいと思うんですよね。うん。あとなんかニアピンあるじゃないですか。あのダメコンとか。ダメなコンとか来た時に、まあ、取っとくてもいいと思うんですけど、まあ、割とまあ、すぐ溜まるっちゃ溜まるかな。さあ、SR しか出ないことに定評がある SR 以上確定ガチャを回したいと思います。お、真っ白、ファイブモシナちゃん。ついに来たか？うん、本当に SR しか出ない、これ。あー、待って、まとめてきたの、ちょっと。演出が見たいんだ。演出を見せてくれ。まあ、薄赤、一もしめちゃんからの、本当に SR しか出ない、これ。SR 以外見たことがない SR 以上確定ガチャね。お、薄赤、ファイブもしめちゃん。からの、デカビーム。ね？ SR しか出ないんだ。SR しか見たことがない SR 以上確定ガチャね。薄赤の三もしめちゃん。いや、さっきの UR の時と同じ演出。でも出ないじゃん？知ってたじゃん？まあそういうとこですよね。はい。じゃあ、あとはスゴロクでも分回して終わりましょうか。何個もらった。あ、本当じゃあ、なんか。じゃあ、スゴロク、これで一応ね、今4周目なんだよね。5周目なんとかクリアしたいっす。明日までに、ちょっとでもさっきね、全然来なかったんじゃないです。これでかい。ダイスチャンスゾーンが、でもなんか今避けたね。いつでいいでも、言っちゃいいけどよくない。エクサなし。うわぁ、ゆっくりだね。ずいぶんゆっくりだね。できれば10回までたどり着きたいんだ。もう一回10連が出したいんだ、私は。きついかなぁ。あ、ワープしちゃうと思ったら全然エクストラ入んない。あ、これ、ダイスじゃない、ナイス。プラマイゼロで、この状態でさらにエクストラ。だぁ、激アツ。6出しちゃった。でもとりあえず1回目はセーフ。
4出た、70%。ナイス !70% を避けていくが、50% じゃない、よかった。次、1234かな ?4444。ナイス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 、おぉ。いただきだ。あ、すごい、ナイスゴール。あ、言われ10%。また引けるか、ちょっと今日はクリアできないね。ワープ5だね、ここはね。うん。ナイス。これから特訓イベントも始まりますから。レアダイヤを回収しまくる。ゴール。はい。これ9回。9回ですね。なんとか運が良ければ、1、リライター。ナイス。運が良ければ、なんとか明日までにはクリアできるかもしれないじゃん、リクサー。あ、待って、それ良くない、50%。オーマイガー。ナイス。レアダイヤめちゃめちゃ稼いでるね。このイベント中にレアダイヤだけは本当に増えた。リライターがあるよ。ナイス。うん。6は1回目はセーフ。レアダイヤをめちゃめちゃ稼ぎまくるが、ナイス。これは大丈夫。とにかくレアダイヤを稼ぎまくる。50%。ナイス。避けて。ダメ !70%! お疲れ様でーす。1でもいいと言えばいいけどダメでした。まあ理由的リライターの使い道、まあギリあるけどね。まあこの間のユーフォリアに関しては賛否両論あると思いますけどね。だがしかしです。私は長い目で見ることにしました。てか結構あの育成をね、どうしても楽しみたいっていうところがあってね。あと私ね、本当にこだわり持ってて、これだけはね、結構みんなは理解できないかもしれないですけど、譲れないんですよね。本人以外のメモが装備させたくないっていう、このね、このこだわりね。やっぱなんかね、嫌なんですよ。自分、でもマルチは全然そういう仕様だからいいんですけど、なんかやっぱりね、嫌なんですよ。本人じゃないメモ化を他の子が装備しているというのは、なんかね、耐え難い。なんか耐え難いものがありましてね。まあ、拡張、拡張じゃない。なんで拡張って言っちゃうのね、パトリじゃない。境界プラトーンね。境界プラトーンのことをなぜかパトリ拡張って言っちゃうんですけど、まあ、境界プラトーンはもうそういう仕様になってるみたいなんで、こっちが多分選べないんですよね。自動でまあ、結局他の子のメモがくっついちゃうみたいなんですけど、基本的にはやっぱり本人以外のメモかはね、このリンクとかマルチ覗いてつけたくないんですよ。そのこだわりはちょっとね、もうどうにもなんないんで、はい。こればっかりは、ね。まあ、それは見た上でね、やってね、いろいろと頑張っていきたいというわけでね、そのこだわりをキープしたまま私は、頑張りました。まあ、未だにね、無課金手探り縛りプレイっていうのもずっと続けてますから。スクストのね、もう2年半ぐらいやってますけど、未だに手探りで楽しませていただいてます。特に情報とかは調べることなく、まあ、皆さんからいただいたアドバイスはすげえ参考にしてますけどね。はい。もうそのおかげで成り立ってると言っても過言じゃないけどね。私一人だったら多分、まあ、もっとなんか偉いことになってますけどね。はい。まあまあまあ。みんなでね、私のチャンネルというかはね、私の動画のコンセプトでもあるんでね、みんなで作り上げていくよみたいなね、私はその皆さんのあれでなんか協力によって成り立っているんでね、私のね、この、なんか動画もそうですけど、このデータというか、はい、もろもろはね、そういうわけで、あ、なんか引いたね、そういえば。じゃ最後にそれで決めるか。10% の人に、君に定評のある男を、はい、あ、上、あらー、それはやばい、ありがとうございます。おー、ここに来て、小春ちゃん創生の光す、びっくりしたわ。ありがとう、ありがとう、すごろく。これで締めるとは言ったけど、ちょっと逆にちょっと嬉しいけど締めづらくなってね、とても嬉しいんだけどね。じゃあもうちょっと延長しますか。もうちょっとだけ延長しますね。マジか、ラッキー。これ見たことないよね、そうするんですけど。あ、でもこれスイちゃんが来るやつか。確か。てか、そもそもスイちゃんがキラルなんだもんね。まあこのスイちゃんもストライカーとして加わるわけですよね。どういう風になるんだろうね。これ違う、もしものあれなのかな。だからスイちゃんの
幻想、ね、キラルはさ、小春ちゃんが逆に、あれかな、キラルとして召喚されるみたいな、そんな感じになるのかな。うん。それはそれで気になるよね。いやー、なるほどね。これで結構違った戦力強化ができるわけだ。ここに来て小春ちゃんが強いのか？まあ言うてだよね。レベルは50ぐらいだったから。もうこれでちょっと見てみますか。うん。でも小春ちゃん UR はね、いただいてますから。いたいた。ここにガチャリして、こうですか。18万。18万か。もうちょっとだね。うん。なるほどね。じゃあ今 UR メンバーが、はるかちゃん、ムルガナ様、小春ちゃん。ちょっとあぶれておりますけども。うん。まあ多分人によってはやっぱりあれだよね。本人じゃないけど、まあ、あれだよね。つけたりするんでしょうね。やっぱりエクレアをつけたりとか。うん。私にはできないっす。私にはできないということで。うん。まあ、泣く泣くやってた時期もありましたけどね。あのメインのストライカーチームはちょっとだけやってましたけど。まあ、ストライカーチームは幸いね、もう本人のやつで一番強いんじゃないかと思われるんでね。うん。あ、もうちょっとでスーアタック300万いくぞ、これ。300万合ってるね。うん。行きたいね。その領域に。楽しみです。というわけで、じゃあ今回はこの辺で。いや、まあ、なかなかいい引きができて何より。てか、最近私、エクレア引きすぎじゃねってぐらい引いてる気もしますけど、まあ、多分なんかあるんじゃないですかね。6周年の補正とかもあって、エクレアきっと今出やすい時期なのかもしれないです。というわけで、皆さんもよかったらね、いっぱいガチャ回してみてはいかがでしょうかということで。じゃあ今回はこの辺で。やり忘れはないかな。まあ、エクレアリライターとか正直ね、使い道にすごい悩んじゃってますけどね。まあ、どっかで使う機会は来ると思うんだ。はい。思うんで、頑張っていきましょう。というわけでね、まだあと今日と明日あるんで、まあ、多分この動画今日は上げられるはず。うん。人気投票でね、引き続きね、あとスゴロクもね、なんとか私は最後に5周目のゴールしたいと思うんで頑張っていきたいと思います。ではでは、お疲れ様でした。またお会いしましょう。さようなら。